は中津川端です。博多、福岡空港方面はお乗り換えです。お忘れ物のないようご注意ください。皆様にお願いします。行くとマウント6度のエンジンロックへお越しの方はこちらにお降りください。エンジン地下鉄七つ葉線、西鉄天神大牟田線方面はお乗り換えです。降り口は右側です。扉付近の方は手を挟まれないよう扉にご注意ください。